まあ、訓練です。緊急地震速報、大地震です。大地震です。会場お願いできますでしょうか。いけますか。お願いします。はい、じゃあ会場お願いします。いきますね。それでは階段使って4階に避難しますので、私についてきてください。よろしくお願いします。ここからまっすぐ行きます。ここから階段になりますので、この次の段階は、はい、はい、休憩も挟まれずにノンストップで行ったので、大変だったのと、介助も両サイドつかないとやっぱり歩けないので、一人では難しいと感じました。で実際に災害現場だったら視覚がまあシャットダウンされた状況で聴覚から入ってくる情報っていうのがもっと騒然としていると思うので、まあ、今日以上に不安な心理的な負担がかかるなというふうに印象を受けました。私は亡くなった祖母がちょっと目が不自由なところがあったんで、はい、病院に、まあ、連れて行くとかの時に、まあ、階段ここ何段ありますよみたいな話っていうのは、まあ、しておりましたので、まあ、これをちょっと、まあ、今回の分で活かせたのかなっていうような分にはなります。では避難を開始してください。話をさせてもらいます。今日9月1日は、防災の日になります。1923年の9月1日に発生した関東大震災にちなんで制定されました。今日は来る時間が分かっていたけど、本来なら来る時間とかが分からなくて急に来るので日頃から備えておこうと思いました。今日の訓練を終えて、やっぱり地震は本当に恐ろしいことが分かりました。だから、本当の地震が来た時に自分の身を守れるようにしていきたいと思いました。やっぱり地震はいつ来るか分からないので、こういった避難訓練をしておくと自分の命を守る行動ができると思いました。風呂の用水を貯めておくとかですね、まあ、そんなことを何か一つでも各自がすることが大事かなと。会社の備蓄なんてたかが知れてます。緊急避難しかないので、やっぱり自分と家族の命をつなぐ水とか食料っていうのは自分で用意するっていうのがね、大事なのかなと思いました。30枚やから20回、60回分、60、1人1回、1日1回っていうことでないもんね。ではね、